パラノマスサイト本所七不思議やだ。でこれなんで光ってんのずっとね、なんでこれ光ってんのずっとね、ねえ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 、これなんで光ってんの。え、絶対なんかまだありますやんか。え、何ができるかちょっと調べてきていい、これ絶対なんかありますもんね。走り主と認めへんってことかな。ここかな。ちょっとごめんね、何回も同じとこ戻っちゃって。やっぱエンディングっていろいろ見たい。うわー、そっか、これがあるもんな。あなたの家族。いやいや、そんな話よりも、そんなに動揺するということは。あ、いいえ、私は貸し主じゃございません。あ、それです。え？ちょ、なんか変なじじい出てきたんだけど。変なじじい出たんだけど、まだまだ条件踏んだのか。まんまとやっちゃいましたね。それじゃボコボコタイム始まりです。もうなんでこの本を読んで隠すんですか。走り主じゃないなら最初から来ないですよ。え、ボコボコじじいなんだけど、これか、根島文親がやられたの。マダム、あ、やめろ。残念ながらもう死んでますね。なんということだ。津軽の太鼓ってことか。おばさまの術玉はいただいておきますね。うわぁ、なるほど。送り病主義の条件は着火器具か。危なかった。さてと、探偵さんはどうします？あなたは貸し主じゃないので、別に見逃してもいいんですけど、私を捕まえようとするなら、そういうわけにもいかなくなりますね。どっちにしますか？あいつの条件が確定できない。仮説で動くのは危険か。どうなんだろう？今嘘をついたからってこと？依頼主はもう死んでるわけですし、探偵がわざわざ私を捕まえる理由はないですよね。市民の務めとして君を通報することはできるが。え、びっくり。まさか今更正義の味方気取りですか。そっちも最高の溜まった術様を奪おうとしていたくせに。あ、特に言い返すこともないようですので、私はこれで失礼しますね。そっか、でもこれでハルタンが死んでしまったエンディングになるってことだもん。一番最悪じゃねえか。走り主であったシギマ・ハルエを呪い殺したことで、当のアヤメの持つ全ての術玉の最高の合計 100% を超えた。しかし、遠い過去に死んだ人物を蘇らせるには、より多くの再婚が必要になるため。そっか、北斎だとまたもっと必要になるんだ。彼女の願いを叶えるためにまだまだ再婚が足りなかったようだ。なので、完全に日が暮れ、霊夜祭の効果が高まるのを待ったのち、彼女は、根島文親から奪った、片刃の足の術玉を用いて、個人情報を知っていて、かつ自分にとって、どうでもいいと思う人物から順に、呪いで殺していった。絶対波垣死んでる。波垣絶対死んでる。片刃の足の呪いの条件。その時点の顔、住所、氏名、年齢、職業、所在地のすべてを知る相手の手足を切断して失血死させる。その多くは、これまでに女子大生という肩書きに、ほいほい寄ってきた、大勢の男性たちであったが、被害者の中にも、堤哲夫も含まれており、しかも貸り主ということで、早々に手にかけていた。早めにやったんだ。いや、もう、容赦ないな。こう、なんて言うんだろう。悩んだりとかもしなかったんだ。堤さんを殺すっていうことに。捜査チームが混乱し、彼女を取り逃すことになったのだという。それから各所から名簿や電話帳を手に入れ、個人情報を知った人物を片っ端から呪いで殺し、自宅にいると
何もないのに突然手足をもがれて死ぬという怪死現象が全国各地で多発し、社会を震撼させることとなった。そうだね、この時代ってそれこそまあ個人情報に対して甘すぎるっていうのをね、何回かそういうシーンがあったけど、確かこの時って電話帳とかにも個人の名前と電話番号が載ってるほど、笑ってらあいつ、あいつマジで。まあそうだよね、多分堤さんと波垣はやったな。まあ途中なんかエリオも言ったけど、女子大生っていう名前にね流行ってますもんねってね、あいつ食いつきそうだったもんな。もうちょっとでエリオもやられるとこだったで。そうか、個人情報が緩かったこの時代だからこそできた、それこそあの公衆電話でね、電話帳を開けばいくらでも調べられることだから。それからしばらくして怪死現象が収まってきた頃、現代に彗星のごとく現れた天才浮世絵師女性画家が話題になる。ほう。その人物は謎の画境女子を名乗り、次々に優れた作品を発表し、瞬く間に名声を上げていった。その技能はまさに葛飾北斎が現代に蘇ったようだと高い評価を得て、歴史に名を残すことになったという。エンディング4、塔のあやめの本懐。まあ北斎を蘇ったのか。あ、なるほど、そういうエンディング、あやめのバッドエンドを見る。いや、とんでもなかった。で、多分だけど、うん、最後っぽいような結末、堤さんと塔のあやめの二人だもんな。塔のあやめと会って全部はっきりさせる、そう決意する堤とエリオは捜索を続けていた。本庄七不思議の恋、セイマンとアシノの因縁は果たしてどのような結末を迎えるのか。面白い。でも終わってほしくないんだけど。堤哲夫、午後6時台、隅田川。うん、さっき島内のここにいたもんな。もうあってらーやよ。直接会うのは3年ぶりくらいか。達者にしてたかよ。大学進学を決めた時に挨拶に来て以来か。その時も別に会いたくはなかったけど、学費を出してもらうから一応ね。美大なんて特にかかるでしょうかね。おう、どいつもこいつも着せねえな、兄貴のも。ちゃんと一人で来た？ああ、一人だよ。身代金の受け渡しをする誘拐犯みてえな呼び出し方しやがって。捕まりたくないもん。いる。いるじゃねえか。あ、いねえっつったよ。いるじゃねえか。まさかお前の方から警察に電話してくるとはな。こっちも会う必要があったから。まあなんだ、ちょっと積もる話が積もりすぎてるんで、一個ずつ行こうや。待ってね、あやめちゃん。こんな状況でも私は隅田川に、言ってもね、前にちょっとちらっと沖家翔吾が亡くなってるシーンだけを見たレベルだからさ、なめどりシールがあるのではないかって思っちゃうから、探させてね。いや、この音楽とかもさ、何回も聞いてきたけど、今聞くとなんか、辛くなっちゃうな。なんでだろう。まあそれこそパラノマサイトっていうものがもう終わりに近づいてる雰囲気っていうのもあるんだろうけど、この塔のあやめと堤さんの関係性っていうのがさ、私結構辛いんだよね。お互いが多分何も伝えきれてない気がするし、もったいないなと思う。あたりはすっかり日が暮れ始めている。長い長い一日も終わろうとしている。そうだよね、一日の話だもんね、全部。
ねじまの予告はもう心配ねえが、まさかこんな展開になるとは。うん、あいつらどこいんの？茂み、あ、これじゃないな、茂みを見たいんだ。この辺なかった？茂みってこの辺。ん、なんだあの辺動いたような。あ、勝手に来たんですかあいつら。げ、何してやがるあいつら。来るなって言ったのに、くそ。やばい、バレたら何されるか。もう絶対そっちに視線向けられねえ。あんま見すぎるとバレたりすんのかな。3年ほど見ねえとさすがに変わるな。雰囲気が大人びたというか、まあそれこそ高校卒業したと同時ぐらいに一回あったんですよね。変わるでしょ、特に女の子は。18歳と20歳では全然違うからな。小さい頃は洋食屋のオムライスで口の周り汚しながら大喜びしてたのにな。うわ、何その思い出、最高なんだけど。で、待て待て、その頃まで戻んねえと思い出がねえってことか。まあ、そりゃ恨むわな。でもそれ覚えてたんでしょ、堤さんも。でも結局、当のあやめが、こんだけ、あの、お父さんは何もしてこなかったら、ないがしろにしてきたって怒ってるのも、堤さんと一緒にいたかったからなんでしょ？なんかお互いが不器用すぎるわな。つとみさんもね、その警察の仕事っていうのは確かに大変なことっていうのは今回のね、パラノマサイト見てても思ったし、いろんな人を救うために動いてることだから、なんなら当のあやめだって救われたうちの一人じゃんか。ないんだけど、なめどりし。つとみさんも話聞いた方がいいんじゃない？なんかね、すごい言われるんだよ。すぐにダメ取りシール探しますねって言われるんですよ。だってコンプリートしたいじゃん。ここまで来るとさ。諦めきれねえよ。あやめちゃん、なんかダメ取りシールとか持ってない？いっぱい聞けるな。お前、数珠玉持ってるんだよな。あるけど、おとなしく手放す気はねえか。呪詛による殺傷も、ちゃんと警察で扱われる。それ以上罪を重ねる前によ。ないよ。そっか。今も貸主である俺の命を狙ってるわけか。それが目的だもの。話し合いに来たわけじゃないし。ベラベラ喋ってるけど、条件を満たしたらすぐ使うからね。まあ言っても、根島文親の持ってた呪詛講師自体はもう条件満たしてると思うけどな。あんまりベラベラ喋んなってことを、お母さんのこと聞いちゃうもん。じゃあまず、あいつは、安子はどうしてる？お母さんさあ連絡してないから。私もずっと一人暮らしだし、お母さんとも連絡取ってないんだ。むしろそっちの方が連絡してると思うけど、どうだった？そういや、今朝電話したな、保護するために。今日一日お前を探し回ってたはずだ。じゃあ元気そうだね。私が警察に電話した後、ちゃんと連絡ついたって連絡した？あ、してねえ。ああ。でも今のは堤さんが悪いですよ。今も多分探してるから、お母さん。夜遊びとか多いって聞いたぜ。あんま心配かけさすんじゃねえぞ。どの口がそれを言うんだか。そうですよね。そうですよね。全部聞けるのかな。全部聞けるんであれば全部話したいんだけど。今いくつ持ってるんだ、呪詛玉。3つ。だけど。そっか。まあ嘘ついた時点でね、堤さんわかるしね。渡すつもりはないよ。なるほど。お守りのこと、ちょっと確認してんだが、白石道夫の持ってたお守り、手のに心当たりはねえか。白石？波が切って男と車に乗って、事故を起こした時のやつだ。ああ、ゆうたろうくんの。あったあった。ゆうたろうくん？お前、あれか。やっぱり、あの男とは、その、どういう関係で。え、別に？つまんない人だったし。何、そうなのか。でもあいつが言うには、あ、話ずれてる。堤さん、お守りを。こうなるとあの人頼りにならないな。お黙り。お父さんはそういうとこ心配なの。まあもう会うつもりもねえならそれでいいんだが、ああいう男はやめときなさい。お父さん、ああいう男嫌いだぞ。あ、いや、ひき逃げ事件の件でもお前にはいろいろと聞きたかったな。そんなことなの？いや、そうじゃねえ。今お守りだ、お守り。
お前が現場から持ってったのか。これのこと？それ！これだ！現場に落ちてたの拾っちゃって、指紋がついたから持ってきちゃった。あ、なるほど。わけは分かってなかったんだ。それだけか。本当にそれだけの理由なんだ。え、何それ？そんな特別なものなの？これ。あ、必要なもんなんだ。渡してもらっていいか？必要なもの？何なの？今発生している七不思議の呪いを解くために必要なんだ。とつみさん、それ言わない方がいいって。じゃあ渡さへんってなるやんか。え？じゃあこれ渡したら、秘術が使えなくなっちゃうの？それじゃやだよ、渡せない。ほら、言ったじゃん。え、しまった。ケグさん、ちょっと足りなさすぎない？お守り。リオちゃん、かわいい。お守り。ごめん、さっきの嘘。お守り、渡してもらえねえか。え、やだよ。秘術がなくなると困るもん。お願い、お守り、あ、もう聞け。お前はそこまでして、よみがえりの手術で何を望んでるんだ。言ってもわからないよ。どうせバカバカしいとか言って、否定するに決まってるし。いや、そんなことはね。よみがえりは無理でも、一緒に埋め合わせる方法を考えることはできるかもしれないし。葛飾北斎先生を蘇らせたいの。え？北斎？何？浮世絵の葛飾北斎を蘇らせる。壮大でしょ？お前、そりゃ好きだとは聞いてるが、何よ、そんなバカなことをバカにすんなって言っただろ。ほら。うん。浮世絵のロマンに没頭してる時間だけが、私の拠り所だったの。そんなこと気づいてもいなかっただろうけど。そうだったのか。思ってもみなかった。それで救われたの。私が今も生きてるのは、北斎先生のおかげ。そこまで追い詰めてたのかよ。今さら気づくくらいだもんね。悔やんでも遅いよ。遅すぎたかもな、本当に。それだけ北斎先生を慕っていて、会ったこともないね、その作品だけを見て、蘇らせたい人として人を殺してまで、あやめちゃん心の拠り所にしてるわけだから、バカにすんなっつったのに。だから、蘇りの手術の話を聞いたとき、私の使命はこれだって思ったよ。これを果たしたらもう、いつ死んでもいいって。まあ、そんなこと。悲しいよな。堤さんからすると、あやめちゃんに生きててほしいもんな。さっきは人質になったのに、助けられなくてすまなかった。怪我はねえか。ほらね、そういうとこ。え？ん？なんで今さらその話したの？最初に確認するもんじゃない？普通。ごめんね。だってなんか選択肢が真ん中の方にあったからさ。いや、それは。私の心配よりも自分の都合が先なんだよね。確かにその通りだったな。もうごめん、僕ね。ごめん。ああ、堤さん、それはダメだよ。やっちまったね。もう外野うるさい。私は大丈夫だよ。どうにか逃げられたから。そっか。それならよかった。まあね、ボコボコにはされてたけどね。ねじまが。ねじま踏み近いと。もう、単刀直入に聞くが、ねじまをやったのは、お前か。だったらどうするの？かくまってくれるの？いや、それはさすがに。だよね。仕事だけは真面目だもんね。はい、私がやりました。お前、あの男は私が貸主だとは思ってもいなかったみたい。庭園に連れて行かれて、話してる間に条件を踏んでたから使ってみたらいけた。まさか発動するとは思ってなかった。だから、もう後には引けないの。結局その津軽の太鼓の発動条件って何なんだろう。
ハルタンはなんかこう、嘘をついた途端になんか条件揃ったみたいな感じだったけど、そんなことはね、罪を重ねる前にやり直せる。じゃあ、言い方変える。このチャンスを逃したくない。チャンスかよ。あとはお父さん殺すだけですもんね。江島のやつ、何か言ってなかったか、お前に。あなたの悪口ならたくさん言ってたけど。おう、まあそうだかな。だから私も負けないくらい言ってやった、悪口。容赦ねえの。え、全部堤さんの悪口？そこに関しては少し意気投合できたかも。いや、ダメだろ、凶悪犯だぞ。ダメな意気投合だ、それダメ。でも私も殺人犯だからもう似たようなものじゃない？う、いや、そこはお前ちょっと違うだろうがよ。違うの？違わねえな。ほんと正直だな。いいお父さんだと思うけどな。俺はよくわからねえんだが、世の父親ってのはよ、ん？子供が罪を犯したらかくまうもんなのか。さあ、知らない。何が正解で不正解かは私は言わないし、その人によって絶対行動することは違うと思うけど、でも堤さんは警察官としてこれ以上したくないって、かくまいたくないってことだもん。そっちのが詳しいでしょ、専門家なんだから。そういう事例は、ああ、身代わりになろうとしたり隠蔽の手伝いをしたりする親はまあいるな。人としては間違ってるが、親としてはそれが正しいのか。法律としてはダメかもしんないけど、親が思う気持ちとしてはしょうがないことだと私は思いますよ。わかんない。でもそういう父親ならもし間違いを起こした罪でも相談しやすいだろうとは思うけど、でもそれは優しさじゃないからな、絶対に。何があっても親だけは自分の味方だっていう安心感。そうか、それが味方。味方っていうよりかはなんか都合がいい存在って気がするけど、それは違うけどな。そりゃ俺には無理だな。いいよ、別にそんな期待してないし。話全部聞けたけども、あ、まだ聞けるのか。根島文親のこと。根島は本当に何も言ってこなかったか。根島文親はあやめちゃんがあの時の赤ちゃんだって分かってんのかな。別に。本当に？そっちの話はもういいよね。私の話も聞いてもらえる？なんだ。私にさ、隠してることあるよね。当のあやめは気づいてるぞ。これは言わなきゃだよ、堤さん。ある。そりゃまあ、こんだけ生きてりゃ隠し事の一つや二つあるだろう。そっか、そういう逃げ方ね。じゃあ、私の持ってる津軽の太鼓の術玉の条件を教えとくけど。そっか、これでないって言ったらもうその時点でボコボコだったんだ。何？これね、私に対しての隠し事がバレた相手を叩き殺すっていうもので。隠し事がバレた相手、つまり私が知ってる事実をあなたが隠した時に輸送行使できるんだけど、その上でもう一度聞いてもいい？ああ、なるほどな。それで確認しようってのか。だったら俺もその前に一つ言っておくが、そうだよね、俺の落ち葉な騎士、こいつも実は似たような条件を持っててな。
確かにね、発動条件が似てるな。俺に対して嘘をついたら、そのタイミングで呪詛を行使できる。え、何それずるい。私に使う気？その呪詛を。公認としちゃ許されねえだろうが、人の親として子供を止めるには致し方ねえ。え、脅し？そんなことで素直に言うこと聞くわけないじゃない。俺も使いたかね。お前が嘘つかなきゃいいだけだ。だったらどうぞ。私が嘘なんてついても仕方ないし。じゃあ、聞くけど。隠したら、今度こそ本当に死ぬからね。私さ、あなたたち、本当の子供じゃないんでしょ。死産だった子供の代わりに、都合よく拾われたんでしょ。本当の親が誰なのか言えないから、ずっと隠してるんだよね。黙ってるのは卑怯じゃない？まあ、でもあなたに都合悪いから言えるわけないよね。だって、私の本当の親はさっきの、あやめ。言いてえことはそれだけか。だったら答えは一つだ。よく聞け。お前は、正真正銘、俺たちの娘だ。それ以上でも、以下でもねえ。この後に及んで、まだ隠すの？なんで？このバカ。うわあ！え？ボス！ボス！なんでそんな意地を？いや、堤さん。そこまでして隠すのかな。おい、あやめ。え、なんで。え、あやめ、これ何があろうとお前は俺たちのかけがえのない子供だ。堤さん、嘘。なんで生きてるの。ねじまの野郎に何を吹き込まれたか知らねえが、お前は死のじゃねえ。わしのなんかでもねえ。堤家の長女、堤あやめだ。今は遠野だったか。それでもいい。どっちも大事なお前の本名だ。何それ、バカじゃないの。真実がそうじゃないってことは呪いが証明してるんだけど。確かにな。一緒に遊んだ思い出は少ねえかもしれねえ。家のことは任せっきりでほぼ何もしてなかったけどよ。それでも仕事中でもどんなきつい現場にいてもよ、お前が元気に成長して幸せになることだけをずっと望んできたんです。何言ってるの今さら。だから最後に言う。そっちも一つだけ正直に教えてくれ。ここで嘘ついたら道連れだぜ。え、やめてよ。秘術のために今回七不思議の呪いを呼び起こした黒幕っての、お前じゃねえだろ。うん、そんなことできないし、白石道夫の守りを拾ったのもただの偶然だよな。なんなのそれ、さっきそう言ったじゃん。ああ、よかった。それが聞けりゃ
大丈夫だ。お前はねじまとは違う。無双に逃げなくてもちゃんと自分の足で生きていける。これをいくら嫌ってもいい。無茶な願いを持つのもいい。ただ人の道だけは踏み外してくれるなよ。お前も今回の呪いの被害者なんだ。ひき逃げの件と呪詛行使した分はまだちゃんと償える。逃げんなよ。お前なら絶対やり直せる。できるはずだ。俺の子だからな。それからの人生は達者で生きろよ。お父さん。いいお父さんじゃん。いやでも気づくでしょ。あやめもボスボス、こんなに思ってくれるお父さんいないよ。それこそ実のお父さんでもなかなかできないよ、こんなこと。当日午後6時18分当のあやめの身柄を確保。同時に堤哲夫の死亡も確認された。堤の所持していた術玉5個および当のあやめが放棄した3個については貸主を失い、一時的に霊力が切れたためその間に回収し、黒鈴美桜が所持することで簡易的に封印、並びに当のあやめが所持していたお守り印も回収され、こちらも黒鈴美桜に委ねられた。これらにより今回事態によって発生し得た呪詛による大量虐殺は未然に塞がれた。かに思えた。だよな。置いてけぼりがまだ残ってるもん。呪詠をコンプリートした。変なコンプリート足すな。そっか。自身に対する隠し事が発覚したものをお出しさせる。いや、なんか、まさか堤さんが亡くなるエンディングは、私ちょっと受け止めきれないんだけど。いや、かっこよかったよ。堤哲夫という男が本当にかっこよかったし、本当に登場時から本当にすごく素敵な人で、面白くもあり、お茶目な部分もあり、かっこよさもあり、全部が本当に生き様自身がかっこいい人だったけど、なんか、悔しいな。